はいどうもヒョドルです。すすめキノピオ隊長を続きやっていきます。デコボコガーデン早速行ってみましょう。 Here I go! Here I go! デコボコガーデンね。デコボコ落ちれるところが3箇所。これなんか順番とかありそうな気がしなくもないですね。そうでもないかな。うわあ、なおあいつ抜くぞこれ。一発食らっちゃいまして、まあ一個取ってんでどうしようかな。こっち踏んでみようかな。ほうほう、これって一回踏んだらもう踏めないのか。あ、しまった、抜こうとしたらもう出てた。失敗。まあまあ気を取り直して、1個目のダイヤがさっきどこにあったんだっけ。分かんなくなっちゃった。なんかその辺転がってましたよね。さっきこっから落ちたんだっけ。まあ同じでいいかな。でこいつが投げてくると、で引っこ抜いちゃいます。んでこっち行ってみようかな。てめえも抜くんでポチッとな。なんかね、ジャンプできたら取りに行くんですけどできないですからね。とりあえずこっち、あ、これで1個は取れますね。あのダイヤどうやって取るんだ。じゃあなんかあれこそなんか最初に取らないと取れないとかありそう。あ、これドアが開かないな。あれ開けたら多分スターだと思うんですけど、 T キノコだ。ほう、もしかしてこの敵引っこ抜いてスイッチに投げつけたら押せるとか、それならいけそう。いける？え、いけなくねこれ。あ、いや、あー、これミスったかも。ダイヤに投げつけるんだ多分。これいけるかな。ちょっとりあえずなんか道探してみよう。ちょ、気づくのが遅かったな。あ、もう積んだ。これダメだ。ちょっとね、敵があの辺にいる時にやるべきだったんですね多分。これで、あーけど、あー間違った、投げちゃった。ガーン。あれ、これ扉開かねえよな。え？これ扉どうやったら開くんだ？やばい、迷子。え、これどっかのボタンを押したタイミングで開いてるんかな。あ、開いてる。あー、なるほどね。ちゃんと開いてるタイミングがあるんだ。これを押したら閉まる。え、ちょっと分かった。分かりました。多分ですけど、ここを押して、なんかね、扉が開くとこの両側の白い壁が上がってきちゃうので、
つまり上がってても行けるところにしかスイッチがないはずってことで、ここしかないなって感じですね。はい。でダイヤは多分ね、敵をぶつけて取るんだと思うんですけど、ちょっと失敗しちゃいました。なんかチャレンジも行きそうだったらついでにもう一回、あ、スイッチオン3回でゴール、なるほどね。ちょっと試しにもう一回やってみますかね。ダイヤ3個ぐらいちょっと取りたい気もするし、スイッチオン3回ってなんかこう落ちる位置も大事そうだよね。あ、やべ、当たってないか、よかった。で、思うにですね、こうすると、よし、取れたー。こういうことですね。スイッチオン3回でしょう。あ、これいける気がするな。抜きたい。おー、危ねえ。んで、こうして、ティッ、ぶつけて、これ押して、で、これで3回っすよね。これでどうやー。よし。で、完璧クリアってことで、デコボコガーデンコンプリートです。はい。それでは、今日はここまでです。どうもありがとうございました。